ご無沙汰しておりますアイミユーです。今回は、電車で行こうというゲームが安くなっていると聞いたので遊びに行きましたので早速プレイしますのでよろしくお願いします。実はこれを撮る前に、名鉄編をプレイしたのですが、予想以上のブレーキの強さでいろいろ苦戦したので、ほぼ無気な状態でプレイしようとしています。様々な失敗を犯しまくるでしょうけど、失敗からこの動画を見てくれているあなたが、このような失敗をしないようにしてほしい思いでお届けしております。なぜこれを選んだって、ミュージックホーンが鳴らせるからです。純粋な理由ですね。このゲームはとにかくやるべきことが完璧です。指差し、カンコや対抗の連射に連投などです。そして警笛を鳴らしすぎると、まもなく天満駅です。ちゃんと停車させることができるでしょうか。ということで、今回の失敗した点をまとめ、皆さんにどうプレイの時に意識すべきかお伝えします。まず、指差し観光を必ずしましょう。こんな奴が言うのもあれですが、慣れるまで時間はかかるのは間違いないと思います。実際、他の動画を見てもプロが忘れるシーンもあったりしますから、やり方ですが、画面に速度計や制限速度が表示されたものをタップするのです。二つ目は、対向の列車に原視からしてあげましょう。ハイビームであると、対向の右手視の視界が悪くなりますので、配慮してあげましょう。これも画面で操作します。最後三つ目は、積極的に警笛を鳴らすことです。ただし、鳴らしすぎは先ほどの映像のように減点の可能性があります。鳴らすべき箇所はご覧の通りです。ということで、ぜひこれらを意識した上でプレイしてみてはいかがでしょうか。本日はありがとうございました。